ヤッハロー、どうもおはようございます。アニメリアク職人ことマジャレギハマーです。現在2024年2月3日土曜日の午前8時6分ですね。今日は土屋太鳳さんの誕生日ですね。はい、今起きて6分です。今日はね、響きよふの定期演奏会第7回あるんで、一応9時15分に家を出るんですけども、はい、その前にポンの道の5話、このリアクション撮るためだけに早起きしました。早起き、そうですね。はい、じゃあ、D アニメスターですね。じゃあ先に軽く自己紹介。自分の本業は大道芸人であるパフォーマーです。ナイトスクープに依頼者で4回月曜から夜更かし目覚ましテレビ、生放送、テレビ、世界マネーテレビ放送分など、テレビ30本以上出演。そして2022年には深田恭子さんと CM 共演まで果たしています。ただ現在コロナで全く仕事が戻らず、アニメリアクター毎日やってますけども、リアクター的には多分投稿本数日本一、間違いなく日本一が再生数の低さとチャンネル登録の伸びなさ、これによってもずっとしんどくて、メンタル粉々状態ですけども、一日も休まずリアクション動画投稿を続けてます。ぜひとも応援よろしくお願いします。はい、じゃあ行きます。なおアニメ本編は流れませんのでご注意ください。またわけのわからないタイミングで広告が入りますんで申し訳ないですが、それを我慢しつつ同時としていただくか、もしくは普通に視聴いただいた後にリアクションだけを確認することでお願いします。いきます。3、2、1、スタート。ちょっと前回の振り返りしてない。これまたリーチェの夢かな。これちょっと6時間寝てないんでモンスター飲んでいきます。8、という夢やろね、これまた、うん、ベッドでかドラバク。あれ、前々回がパイが、なんとかつみってのやつだな。なんだっけ、あれ、マジだ、なんとかずみ。前回が泉がなんか夢みたいな、なんだっけな。ちょっとそこだけ見とこうか。で、前回はオンラインで勝負してエミハネルがやってきたのね。なんだっけ、そう、2話ではナシコがツバメ返しを決めたんや、夢の中で。で、その元禄済みや。で、あ、サイコロがめっちゃ揃ったんや、パイは。なんていうかな、なんで、パイがだから超ビックリアップルパイで、ナシコはナシコやったんや。パイが、あ、超ビックリアップルパイ。で、リーチが確かリーチ一発やったな。あ、来た来た。あれ、泉の名前なんていうかな。Wi-Fi の業者ほんまやね。
話さんか。あいた。やつが来た。エミハニルは何歳なんやろね。そう、リーチは一発やね、検索したの確か。あ、しまった。しばきに。ふざけた、ふざけたハンドルネーム。ちょっと失礼、寝起きなもんで。エミハネルね。17。あ、1個上。リーチも1個違ったっけ。徳富泉ね。あ、さ、二の二の泉地や。そう、超ビッグバッパイ。じゃーん。追い出された。そういうことやね。うんぬぬぬ。
スーツケースまだ遠いんちゃうのかこれ。ポンポンやったっけ。なそんななんか悪人みたいになってねこれ。おお、なんかあのあれみたい、結束バンドのジャケット写真の時のジャンプみたい。ネッチ。じゃ。ロックが好きなのかな。広島。めっちゃエコよね。親睦会かな。
2人うちはちょっとしょっぱいか。青空麻雀向かい島結構遠いんや。これが心配やね。リージェ金もやからね。ベッドでかかったもんね、アバンで。向島町マリンセンターまあここもすぐ近くに向島ありますけどね。あ、向島か。あ、パイスペアリブや。堀西ほんまなりそうやなこれ。魚か。ああ、そうやね。お、あ、エルボ。綺麗に入ったなボディに。わ、ニンニクのホイル焼きはうまい。
ピンズみたいな花。いいな、ピンズみたいな腹いいね。パワーワードやわ。飛騨牛。シャトーブリアンって何やったっけ。やっぱロック好きだよね。フォーコンシールドトリプルズ。飴玉。アバンの夢やん。ドラバクってどういう意味だっけ。ドラバクってどういう意味やん。堀西のタレ気になるな。腹減るぞこれ。おいしいかな。めっちゃ腹減るわこれ。青空麻雀やってないやん。ほんで忘れてたかな。あ、寝てる。あ、また。あ、そうか、山村響さんやったね。
あれ？合宿？お、合宿や。合宿か。見るしかなしこちゃんじゃ。エンドカードやね、ほんで。OK。で、これ24分27秒やったな、確か。あ、そうやね。うん。いやー、いいね。何がいいかっていうと、その、まあ、ハネルね、エミハネルがこう、訪ねてきたことに対しての、普通に考えたら特定してやってくるなんてマジでやばいやつやから、それをこうスッと受け入れるんじゃなくて、ちゃんとその注意喚起を入れてきたところがね、素晴らしいと思ったね。それをまたちょっと一番パッパラパっぽい実験者なしこが言うっていうのがね、なんかこう説得力のあるところだったかなと。まあまあまあ、それはええとして、まあ普通にそのリーチェ一発の強さに感動して、やってきた言ってたけども、気になったのは、とある、団体にって言ったけど、じゃって何？なんて言おうとしたのね。そこはちょっと気になったけど、実は、プロ雀士やったりとかせえへんかなってね、その高校生にして。で、一個上なんやね。で、その、この世界観のいいのは、まあ、普通やったら、年上には、こう、高校生の間って、敬語になると思うけど、そこを、もう、やっぱり、こう、やってきたもんに対してやったから、みんながちゃんと、もう、最初からタメ口やから、フレンドリーに行けたっていうのもあんのかな。ただ、これが先輩、後輩の上下関係厳しいやったら、なんでお前、年下のにタメ口やねんとか言うね。そういうのもあったり、なかったり、かなっていうのは、まあ、気にせんでいとこうかな。うん。まあ、とにかく、その、ハネルに関しては、もう、リーチェに、まあ、リベンジをしたいと。いう気持ちだね。で、まあ来たものの、まあ今日は麻雀やらんということで、青空麻雀じゃー言うてたのに、それもやらへんっていうのもね、面白かったけど、まあ今日分かったのはもうリーチェの家がいかに金もかってことやね。車も用意されて、あれ割り勘じゃないやろ、さすがにあれは。前々回かな、雀荘の中片付けて、なんかいろいろ、食事会した時はリーチェが「いや私半分出そうか」って言ったけど「いやいやこれはちゃんと割り勘で」ってきっちりしてたけど、今回どうやったのね、そこちょっと気になるな。さすがにあんだけ高級品ばっかり揃ったら、うん、リーチェが全部出したんかな。まああんまりそこも気にせんでいいかな、うん、でもハネルがすごくいい子やってよかった。最初ちゃんと敬語やったしね、すいません突然来てしまってみたいな、謙虚でええ子やったね。でまあまあ、そのやっぱり見ての通り、まあ、多分ロックバンドが好きなんやろうね。でそれがなしことこう、意見、あまさかそのバンド知ってるの、ちょバンド見ましたけど、なんとかコンシューマートリプルズだったっけ、ちょっと忘れたけど、うん、だからいずれそのね、なしことそのバンドのライブに一緒に行くシーンとかもちょっと欲しいかな。全員巻き込んでね、他の全く興味ない連中も巻き込んで、興味ないかどうか知らんけど、うん、でまあまあ最終的にはね、あれ麻雀はいってなったけど、まあ、楽しかったし良かったということで、次回合宿楽しみやね、うん、やっぱねこのほっこりしますわね、その共通の趣味でこうなんちゅうの仲間同士集まるっていうのはね、素晴らしい。あ、今日は響きユーフォニアムのね、仲間何人かは来るんで、集まるかな分からんけど、今日自分昼の部で夜の部ばっかの人がね多いんで、まあまあまあそれはええわそれはええわ、うん、でもやっぱこうやってね共通の趣味でこう集まるっていうのはすごくいいなーっていいなーと思いましたね。合宿、まあ去年10月にねアクトパル宇治に UFO 合宿行ってますけども、すっげえ楽しかったんで、まあなんか次回それを思い出せるかなっていう感じで非常に楽しみです。そしてなんという朝から飯テロ、まあ自分はあとちょっともう35分前、39分後には家出るんでね、うん、それまでにちょっとアップロード作業を頑張っていきたいと思います。はい、でまあ次回合宿楽しみですね。すごく、ハネルちゃん、栄光でした。以上、ポンの道5話でした。よかったらチャンネル登録、高評価、また応援コメントなどよろしくお願いします。はい、ここから1分超で自己紹介するんで、興味ない方は切ってください。
自分は世界で唯一の技の持ち主であり、この本の著者であり、大道芸人であり、そして子供向けのパフォーマンスをやっております。普段やればできる諦めない伝えたくて、主に保育園、幼稚園、小学校、子供会などでパフォーマンスをしますが、現在コロナの影響で約4年全く仕事がない状態、貯金と節約生活だけでなんとか生き延びてます。貯金もだいぶ減ってきましたんで、なくなり次第これですね。はい、まあそんな自分の本業も知ってぜひ応援をしていただきたいんで、説明文にある URL をクリックしていただいて、できたらチャンネル登録応援お願いします。そして、深田恭子さんと実はこの CM の URL も載っけてますんで、ぜひ見てください。アリのリアクション、その他もろもろスタートしてきて1409日目ですね。長い。ただこのチャンネルもっと長い。2009年の4月25日からパフォーマーのチャンネルとしてスタートしましたが、コロナの影響でいつの間にやらこのチャンネルでアニメのリアクションスタートしてしまい、そしてそこからの約1年5ヶ月分、推定2000本以上、2021年の8月18日までのリアクション動画、自ら手で削除させられております。まあそんな悲劇を乗り越えたものの、今もずっと地獄で、信じられへんぐらい再生数もチャンネル登録者数も全く伸びません。まあ正直しんどくてやめたい、これずっと言ってますけどもね、何年も。まあそれでもやればできる諦めない伝えたいと思って、もう気合と根性だけで歯食いしばって続けてます。コロナなろうがインフルなろうが一日も休むことなく動画投稿続けてますんで、ぜひとも応援よろしくお願いします。以上、アニメリアク職人ことマジダユギの浜でした。最後までご視聴いただきましてどうもありがとうございました。それでは失礼します。